小さくていつ休みになるかわからない、もう見ててもらう人が代わりにいないっていう状況の、そういう時って、会社に相談してしまってもいいものなんでしょうか？全然いいと思います。はい、いますね。うちのスタッフほとんどお子さんいらっしゃるので結構そういう話は多いです。まあ、もちろん体調が悪くてとかだと病児保育とかもし空いてればそこに預けるっていう方もいますし、あとはまあ自分の親だったりとか、に頼めるっていう時もありますし、あとはそのうちだけかもしれないですけど、うちのスタッフが例えばたまたまお休みでその働かなきゃいけないヘルパーさんが出勤の時に、何も予定がなければ面倒見てもいいわよっていう声が上がったりとかもします。はい、そっか、それこそコロナの時期の時に学校がお休みになっちゃった時期ありましたよね。なんかその時とかはうちの社長の許可で子供を子連れ出勤してもいいですよみたいな、のがあったので、その時はもうほぼほぼ皆さん連れてきてました。はい、で代わる代わるいるスタッフで面倒見たりとかして、あとお勉強教えたりとかして、その間お母さんたちは働きに出るっていうのはありましたね。はい、なのですごい助かりますっていうお母さんたちが多かったですね。あんまりないですね。私だけなのかな、どうなんだろう。あんまりないですね。むしろなんかその子供さんとの時間も大事にしてもらいながらお仕事してほしいので、逆のパターン、そのお仕事を犠牲にして子供の時間を少なくするっていうのもあんまりしてほしくなくてっていうのもあるので、まあお休み希望はなるべく、まあ回数は決められてますけど、なるべく希望通りに取ってあげれるようには努力はしてます。はい。